はい、行きます。下がね。しゃこいや。イエーイ。マイト。イエーイ。焼き鳥したら今みんなで逆ことやってた。みんな上上がってくる。俺下食べたから。めっちゃ面白くて力抜けちゃったと思って。はーい。ありがとうございます。